こんにちは、加藤です。前回、初心者の方にありがちな間違いを5つご紹介しました。今日はその5つを踏まえて、じゃあ一体どんな風に書き進めていったらいいんだというあたりをお話していきたいと思います。用意したのは小さい画用紙と、あと鉛筆がユニ 6B を2本、先を尖らしたやつと丸い状態のやつと2本用意しました。これらを使って説明しながらですね、書き進めていきたいと思います。最初に構図を決めますが、これをモデルにですね、進めていこうと思いますので、画面のどこにどんな風に入れるかを考えていきます。今回はここで区切って、縦横の比率がキャンバスでいう F みたいな縦横の比率に近いようなね、区形を用意して、この中に収めていこうと思います。左右の中心、大まかにですけど、ガイドライン、右と左の真ん中ですね、中心線引いて、画面の中心を最初に薄くこう決めておきます。で、本来ですとね、これちょうど真ん中に来てるかなんてこう測ったりするんですけれども、今回はラフに行きましょう。ここが中心です。今回はこの台座は入れなくてもいいと思うので、この辺を絵にこの画面に収めたいと思います。ちょっと上下比率をね測りながら構成考えていきましょうね。今回は全部入れましょう。で、下はね、とりあえずここの断面切り口が入るかなくらい、この辺まで入れたいですね。あとは右向きなので少し前に余裕を持たして、後ろはこのくらいまで入れ、でも縦横の比率で言うと切れることはなさそうですね。ちょっと測ってみます。上下の中心、下はここまでとして、例えばこの鉛筆でこのほっぺたの鼻の中間あたり、ほっぺたのあたり、耳たぶの下あたりまで、例えば1という単位で取ってみます。それを上に当ててみて、これですね、私の見ている目の高さはカメラよりも10センチくらい上から見てる感じなんですね。なので私の目の位置からだと、だいたいこのほっぺたのこの耳たぶの下あたり、この辺がだいたい頭の上までのちょうど中間に来そうな、この辺ですかね。この辺がちょうど中間に来そうな感じに見えます。この画面の中心がですね、耳たぶの端っこあたりに来るかな。で、左右はどうでしょう。左右はこういう風に見ます。頭の額の先端をまっすぐ下ろすとどこに来るかな。見えないですけど、この辺ですかね。で、左は肩のこの一番端っこ、これの中心を探っていきます。ちょっとね、今自分の目に合わせて一回ちゃんと測ってみますね。大体ですね、この鎖骨のこの辺、鎖骨と鎖骨の間、首の中心のこの影がちょっと始まるこの辺りが左右の中心になるかな。そんな感じですね。ですね、このまっすぐここを下ろしたこの辺り、この空中のこの辺りを一つ1という単位で取って、ここを当ててみる。で、この尖ってる端っこのあたりですね、までを左右の中心をこう見ると、この辺が、このあたりに左右の中心が来そうな感じですね。はい、髪の毛でいうとこの辺の突起のあたりがちょうど左右の中心になるかな。これね、ちょっとね、視点がずれていると、カメラのレンズの位置と私の目の位置と視点がずれているとちょっとね、分かりにくいとは思うんですけれども、自分の目の位置でね、この左右の中心しっかり測って割り出してほしいと思います。皆さんにはね、だいたいこの辺、上下の中心がこの辺りで、左右の中心がこの辺り、ぶつかるのがこの辺ですね。この辺が中心に、ここの中心がこの辺に来る感じですかね。ここが例えば端っこで、頭は入って、上下の中心がこれほっぺたの、耳たぶのあたり
はい、なんか一気に形取りながら調子もつけてしまいましたけれども、毎回私言ってる気がするんですが、形をこう取る、形を比べるっていう時に線的な要素だけで形をこう比較しようとしても情報量がすごい少ない気がするんですね。なので私はある程度この調子を同時につけながら、この暗い形、こういう形ですね、こういう形とこの明るい形、そのシルエットが似てるかどうかっていう形で、輪郭線ではなくて形で比較する方が合理的かなっていうことを常日頃言っているんですけれども、例えばです、こんな風に大きく、大きい単位でですね書いてみたりします。あと最初例えばですね、上はギリギリ入れる、下はちょっとこの断面の角が入るかな切れるかな、一応入るんだけどここから先、切り口は切れちゃうような感じの入れ方って、終わりを最初に決めます。終わりを決めて次に主要なポイント、例えば顎だったりこの額の髪の毛の生え際だったり、あとは耳たぶだったりって決めていくんですけど、その時に最初ね、私外側にこう引いてたんですね、この首が太い感じに。で書いてみて調子をつけてみたら、だいぶこう首が太いなという印象が違うっていうのに気づいたので、内側に新たに線を引き直してみました。でいらないところはこうやって後から形を取り直してからですね消していきます。先にプラスの作業っていうかね、先に新たないい形を書き加えて、いらないところを後から消していくと、こんな感じでですね、先に書いといてから消すようにしています。はい、ちょっとだけね、さっきから何度も目の位置が違うという話してますけれども、少しね見下ろし加減なのでこんな感じかな。こんな感じで顎、額で正中線が傾いている、角度はこんな角度、垂直に対してだいぶ傾いている、額が前にぐっとせり出していて、顎がキュッと引いている感じですね。で次にこれ見えにくいんですけど、ここにこう円柱のような首がこうブスッとどっかりと刺さっている感じ、イメージ、こんな綺麗な円柱ではないんですけれども、頭部のこの卵型の、楕円みたいな、球体のようなものに対して首がドスンと刺さっている、円柱のようなものが刺さる。でここはね、肩の筋肉、こう三角形のが左右にこうあるんですね。それを意識してこう三角形の首から肩へのライン、首から肩へで、ちょっとこれバレリーナの人みたいにこうちょっと撫で型っぽい女性的なラインなんですけど、こんな感じで、こんな感じでしょうかね。でこう書きながら線を何重にも引いて、いらないところを消していくと。で大体ですけど、今回は頭部顔メインなので、この切り口の先というか首から先はあまりこう追求せずに、この程度の感じでちょっと放置しておいて、本題こっちの方に行こうと思います。はい、前回お話しした注意点、まずは首がまっすぐにならない、斜めに刺さっているっていう点ですね。耳の後ろに向かって首がスッとキュッと入ってきています。で見えにくい、ちょうど顎に隠れて見えにくいんですけれども、向こうの首がね、この辺りから出てきてこうつながってるんですよね。顎のここちょっと顎の先端暗くなっていますが、このね、顎のちょうどこの辺りから首が出てきている。色が肩と首と同じく白くて似ているんですけれども、ここはね、形状が円柱とこう肩の三角の筋肉っていう風に一応ね分かれてるんですね。ここは円柱状のもの、首なので。でここは肩の三角の平らな面、そんな風に2つが円柱と、滑らかな三角形の筋肉がこう連続してこうつながっているようなイメージになります。ちょっとね図で描くと分かりにくいですけれども、そんな感じです。そして顎の位置はここら辺、この位置はもうだいたいいいかな。
どうかな。で、顎の位置決めるときに私はこんな風に見比べます。最初に決めた終わりのこの基準になる点と、この肩の点、こっち側の肩の点、この三角に対してどの辺かなと。もうちょっと上でもいいかな。線を何重にも引きながら少しずつね、こう微調整していきます。今、2ミリ、3ミリくらいちょっと上に上げてみました。どうでしょう。こんな感じで。で、ここはさっきね、書き始め耳たぶのって言いましたけど、耳たぶの影の位置ですね。上下の中心は耳たぶそのものじゃなくて、耳たぶによってできる影がここの中心に来る感じ。なので耳たぶそのものの位置は少しだけ上に上がる感じです。こんな感じかな。はい、位置がちょっとずつ決まってきました。顎の先端の位置、この耳たぶの終わる、エラの位置で首が始まる。首は斜めに刺さっているっていうのを常に、ここですね、斜めに刺さっているっていうのを意識しながら、見える形、ラインに沿って整えていきます。このカーブした綺麗なラインですね。はい、下半身というか首の方に関してはこのくらいまでにしておきましょう。ちょっと調子をつけておきます。で、次頭部、頭いってみたいと思います。顎の先端、分け目、この辺が分け目ですかね。分け目、後頭部で、ちょっと後ろに見えにくいですけど、お団子を髪の毛結んでるんですね。ここね、ちょっとね。で、左右のこう流れるようなウェーブが少しあって、ここら辺少し一つ塊というかボリュームがあります。大まかな髪型、ヘアスタイルとしてはこんな感じ。向こう側もちょっとね、額から向こうへ向けて、この辺ちょっとだけね、ここに匹敵する形がここに見えています。はい、ざっくりですけどこんな感じでいいでしょうか。はい、正中線の角度何回も確かめながら、で、眉の位置、角度なんですけど、目の角度ですね。私の位置からだと若干見下ろしなので、まぶたの2つの位置関係は右上がりの左下がり、右上がり、左下がりの右上がり、眉の眉頭というか、一番尖っているところも同じような平行線、鼻の頭もこういう見下ろしてる、口もそうですね。すべてこの大体平行に捉えられるようなこの角度を基準に見ていきます。鼻の頭、小鼻の付け根も向こう側、ちょうど見えないですけれども対応させて捉えていきます。はい、手前のほっぺた、頬骨の位置、向こうの見えないけど頬骨の位置、この辺かな。それぞれの頬骨の位置を確かめながら、こんな風にね、補助線をこう後で消すんですけれども、薄く引いておくと平行な感じというか、見下ろしている時の基準線が揃ってくれて、整列してくれて描きやすくなると思います。もう一回確かめますね。首が斜めに刺さっている、正中線が傾いている、そして向こう側ですね、鼻よりも向こう側が見えすぎない。今回の例で言うと、鼻がですね、こう小鼻、鼻の頭、こんな角度でしょうか。向こうのほっぺた、見えている形がほんのわずか、こんなもんなんですね。これだけ、見えている形がすごく少ない。ちょっと鼻のあたり明るくして、余計な線がねちょっといっぱい引きすぎたんで、形を整理してみます。こんな感じかな。はい、こんな感じでどうでしょう。鼻、ここを中心として向かって右側のほっぺたがあまり大きく見えていない。手前の方がいっぱい見えていて、向こうがちょっとしか見えていない。あとパーツの角度は揃えました。で、最後、後頭部ですね、後ろ側の形、どうしても画面から切れる形ですね。ここだったり、この見えなくなる裏側に回り込む後頭部だったり、おろそかになりがちですけれども、シルエットでこんな感じでですね捉えておきます。もうちょっとでもこれ
削ってもいいかな、このくらいで。このね、書き始めっていうか、ある程度こう細かく書き進める前に、こういうシルエットの印象の違い、形の狂いは何度も見直した方がいいと思います。そのおろそかになるっていうのは、決めないまま時間だけこっちばっかり労力をかけて取り残されちゃうんですよね。作業的にそんなに作業量を後頭部に費やしていないせいで、顔ばっかり先に進んで後頭部だけ取り残されて形の精度が落ちていく、そういうことが多いと思いますので、なるべくこちらにかけた労力というか時間と同等くらいの労力をこちら側にも同じようにかけてあげると。ちょっとね、ちょっと調子つけますね。その方がね、見やすい、比較がしやすいんですよね。はい、ちょっとガーゼで撫でます。こんなところでいいかな。どうしても鉛筆でのせただけだと、紙の目のざらつきの表面だけに粉が乗って、パッと見ね、ザラザラした印象が強くなっちゃうんですよね。なので、適宜こうやって私はガーゼで撫でて、ある程度タッチの向きが見えないようにっていうか、フラットなグレーに、パッと見の印象がですね、フラットなグレーに見えるように、押さえつけながら、整えながら、調子をフラットにしながら書き進めるのをお勧めします。はい、このゾーンの中で一番明るいのってここなんですよね。ここ、あとここで、顔の正面って光が当たって明るいようなんですけど、結局ね、上からの光が斜めに当たるところなので、そんなに明るくない。こっちの光に対してこう90度向いてる面に比べると、それ以外、ここ以外は全部ね、こうちょっと暗い。これも上向きの面はここは明るいんですけど、それ以外は暗い。そんな風にね、どっち向きの面なのかを少し意識するだけで、明るさの順番がはっきりしますので、上向きなのか、光がですね、ちゃんとこう直角に当たってるかどうかで判断していきましょう。はい、こんな感じかな。もうちょっとだけ調子つけますね。目のくぼみ、影入れておかないと、なんかちょっと今ね、和風な日本人っぽい感じなんですけど、ちょっと影入れておきます。目のくぼみ、ここですね。暗く見えている、濃く見えている。くぼみの中は影と。ここら辺もこう暗くしておきましょう。印象を合わせておきましょう。こんな感じかな。鼻の下もちょっと暗くしておきます。口も、形はあんまりはっきり書いてないですけれども、例えばこんな感じでだいたい印象を合わせておきましょう。はい、ガーゼでちょっと撫でておきます。今日は、この程度にしておきましょうね。こんな感じで、前回お話しした5つの、気をつけた方がいいでしょう、間違えやすいポイントを実際に書きながら、こんな風に進めるといいですよっていう、例としてですね、実技編書いてみました。細かい部分は書いてませんけれども、どんな風に書き進めていくのかなっていうことの参考になれば幸いです。はい、でちょっと周りを整えて、いらない線を消して、こんな感じでどうでしょうか。はい、今日の動画は以上になります。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。